ちゃん。こんにちは。はい、豊さん。はい。いよいよ大詰め、まあ、大詰めになってきたよね。なってきましたが。はいはい。はい。まあ、今、10月14日現在のセリーグの順位がこちらです。うん、まあ、順位は先週と変わってないんだよね。はい。で、大きく変わったっていうのはさ、はい、ここのゲーム差が相当開いたということ、巨人。ちょっとどうしちゃったんでしょうかね。まあ雰囲気は悪い、打てない。昨日なんかは高橋にね、阪神の1安打、で1安打完封されてる。まあ高橋だけじゃない、スアレスも出てきたけどね。でまあヤクルトの方は苦しみながらも、はい、マジックを2つ減らせたね。まあ阪神も負けなかったということで、はい、その差は変わらないんだけども、うん、広島が状態がいい、はいね、中日は監督交代ということで、はい、まあ、最後の優秀の美を飾ろうと頑張るけども、はい、なかなか打てないという、うん、で DeNA はちょっとミスが多いかな、うん、まあ、そんな感じで、はい、まあ、マジックの7どう減らしていくか、はい、今回からは優勝へのカウントダウンもいよいよそういう段階に入ってきましたね。そうだね。で、まあ、ヤクルト、はい、ね、今日から巨人、中日、DeNA、はい、もう1日違いで別のチームと当たっていく。日替わりで対戦していきます。で、神宮、横浜ということで、はい、まあ変則の3連戦だよね、うん、だからここら辺をどう戦っていくか、はい、うん、で、状態的にはまあ巨人っていうのは今打てないし、うん、ちょっとチームの勢いが全く失われてるというチーム、はい、ね、巨人で、中日はやっぱり与田監督が辞めるということ、また本拠地にはもう帰らない、はい、もう本拠地のゲームは終わっちゃった、はい、ただやっぱりこうエース級側は投げてきそうな感じがするんだよね、はい、うん、で DeNA はもう最下位脱出に向けて必死に戦うという、うん、ようなことで、はい、マジック7といっても非常に厳しいかもわからない、苦しい、はい、ね、これからの戦いというのは変則3連戦に気をつけろという、はい、ね、体調面も含めてね、うん、はい、で阪神、はい、で阪神はもう先週も言ったけど1敗もできない、はい、で広島に4つ残ってる。これはね、日曜日からの広島戦で、はい、ここは2戦ですね。そうそうそう、はい、日月と戦って、はい、19日から直接対決でヤクルトなんで、うん、それまで1敗しちゃダメだよというようなことを言ってたんだけど、はい、広島は状態が非常にいいし、はい、ちょっとポイントとなるね、はい、プレーが DeNA 戦で起きた、はい、あの残4っていうのは広島戦が残っているのが4試合ですね。で状態のいい広島が4試合残しているということで、はい、1敗もできない阪神がどう戦わなきゃいけないか、はい、どう注意を払わなきゃいけないかということで、はい、ちょっと説明すると、あるプレーを取り上げて、そうだね、はい、小園がね、はい、タイムリーを打って一塁に出たん、はい、で西川の時に、はい、偽装するんだよ、はい、それもね、めちゃくちゃうまい偽装したの。そしたらキャッチャーの DeNA、 キャッチャーの山本がセカンド投げちゃったんだよね、うん、はい、で森もこの偽装につられてセカンドベース付近には来たんだよ、うん、だけどそのバウンドを止めることができずに、うん、外野に行く間に小園がセカンドを落とし入れた。結局盗塁という形に、まあ盗塁というか、まあエラーがついたんだけどね、うん、まあ盗塁という形にはなったんだよ、うん、で西川が次の球をセンター前に打って小園が生還したと。はい、だからミスをするんじゃなくてミスを誘発するようなプレーを今広島ができてる、うん、だから阪神は本当に戦う前にそういうことも含めて細心の注意を払わなきゃいけないということ、うん、それと広島はタイトル争いをしてる人間が多い、はい、まあ、例えば鈴木誠也と坂倉とかさ、うんうん、首位打者争いしてるし、はい、やっぱりそういう人間というのはもう最後まで必死に戦ってくるからね、はい、だから直接対決まで2戦広島戦があるんだけど、はい、ここでやっぱ負けるようなことがあると優勝ラインを見てみると、うん、ヤクルトが6勝5敗でいった場合、はい、5割9分5厘、はい、勝率がね、はい、で阪神は7勝1敗、はい、5割9分3厘、はい、やっぱ1敗もできないんだよ。全勝でいって6勝5敗だったらひっくり返せるという数字しか残ってないんだよね、はい、ヤクルトは5敗までは
まだ大丈夫だよということですか。まあほぼ大丈夫じゃないかって。で直接対決で、うん、まあ連勝するしかないんだけど阪神は、はい、だけどもその前に今絶好調の広島に負けないためにも、うん、はい、先ほど言った細心の注意を払わないと、うん、ダメだよと。直接対決で2つやるっていうことはさ、やっぱ数字が多少変わってくるからさ、はい、でもそれまでにいっぱいしちゃうと、うん、ヤクルトは本当楽になるよね。そうですね、うん、まあ、そのいっぱいがヤクルトを楽にするイコール優勝へ近づけてしまうということですね。もうそうだね。で直接で勝てば、うん、このマジックは減らないわけだし、はい、他のカードで勝ち負けになってしまうとさ、うん、これが一気に2つ減るということだから、はい、だから2つ減るっていうことはやっぱりヤクルトのモチベーションは上がってくるだろうし、はい、だからやっぱこう阪神はいっぱいもしない、まあ言ったよねこの前巨人戦の前にいっぱいもしちゃダメだと。そうですね。で、うん、ポイントは直接対決ヤクルト戦までには絶対に全勝でいかなきゃいけない。まあ引き分け一つあったけどさ、うん、巨人戦はね、はい、まあだけど、まあ、負けないということだよね。はい、はい、まあセリーグはこういう風になってます。はい、ね、もういよいよ大詰めになってきてます。まあ変則だから非常にね、やっぱりヤクルトもやりにくいと思うよ、うん、腰が座らないというかさ、うん、なんかこう目先がこう変わってしまうというと、うん、やっぱちょっと落ち着いては戦えない状況にあるから、はい、阪神は甲子園に、本拠地を移して、うん、地元で戦えるという優位性を持ってね戦ってほしいと思うね。はい、はい、でパリーグです。はい、はい、では次パリーグです。グね、直接対決でロッテが勝った。はい、そのために、はい、不思議な現象が起きてます。1位オリックスなんだけど2位のロッテにマジックが9点灯したと、はい、で楽天は勝ってるゲームを落としてまた3人落ち着いちゃったというね、うん、でソフトバンクは5ゲームあるけども A クラスまでに、まあ、絶対諦めないとは思うけどね、はい、でも諦めないからちょっと嫌な存在に今なってるということだよね。はい、まあこういう風にパリーグはなってるけども、はい、さあ見ていくよ。はい、オリックスは、日本ハムと、はい、まだ優勝有力候補ね、まだわからない、はいはい、これなぜかというと後で数字を説明するけどさ、はい、だけど、まあ、宮城が負け、うん、ね、吉田正尚がいないっていうのが、うん、ここに来てどうかなという。なるほど、うん、今のところその山本しか勝てなくなってきてるんじゃないかっていうような、うん、そういうことが考えられるんだけど、でも数字的に見ると後で説明するけど、はい、まだまだ有利で、はい、で2位のロッテソフトバンク戦、はい、ソフトバンクは諦めてないよまだ A クラスをね、はい、最後までやっぱ諦めないと思うし、うん、工藤監督の退任も決まってる。そういうことを考えるとやっぱ最後にやっぱ花向けに A クラスでもね、勝ち取りたいという気持ちはやっぱ選手の中にあると思うんだよね、はい、でロッテのモチベーションとすればマジックが9、はい、点灯した、うん、51年ぶり、うん、だからこの3連戦ソフトバンク戦が鍵だということ。はい、その思い入れの強いソフトバンク相手にということですね。そうだよね、はい、ロッテの残り試合の中でソフトバンクは4試合ぐらいありましたね。あるあるある。だからそれがポイントになりますか、うん、だからまあこの今日からの戦いで3連戦は終わるから、はい、この3連戦をどういうふうに乗り切るか、それが鍵だということ、はい、で優勝ラインを見ていくと、はい、オリックスは5勝2敗、うん、で5割6分3厘ロッテは7勝3敗でこれを上回るということ、はい、なるほど。で残りが10、はい、こっちが7、オリックスが7、はい、ちょっと考えてみて、はい、5勝2敗っていう数字が楽か、うん、7勝3敗が楽か、どっちだと思う？まあなんかまず思うのは試合数が少ない方が楽っていうのがまず一つ、うん、ここに来てね、はいはい、マジックが9だからさ、そうこの終盤でっていうふうに思うのと、2個負けれる3個負けれるって考えるよりは、うん、7個勝たなきゃいけない。そうなんだよ、そこなんだよ。ロッテが7勝しなきゃいけないという数字なんだよ、うん、この数字だとね。うん、そしたら5勝2敗だったらなんとかいけるけど、7勝3敗10試合をこれ結構な数字だと思うよ。7割勝たなきゃいけないってことですかね。そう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 、だから最有力候補はまだマジックが点灯されても、うん、オリックスの方が多少優位性はあるということなんだよね。だからこの数字を見る限りでは
非常にロッテも苦しいと思う、まだ、うん、そう思うでしょ。思いますね、そういうふうに紐解いていくとでしょ、はい、うん、だからなるとこのチームの状況としてはオリックスとロッテは、あ、ロッテはね、うん、やっぱ良くなってきてる、うん、ただマーティンはあんまり上がってきてないということ、うん、でロッテはね、岡っていうのがラッキーボーイになりそうなんだよ、はい、うん、まあ、札幌で同点ホームランを打ったりだとか、はい、昨日でもホームランを打ったりだとか、非常に岡っていう選手がラッキーボーイ的な存在になりうる、うん、でやっぱり荻野が出て、今回はマーティンではなくレアードが返してるからね、はい、うん、だからそういう意味ではレアード頼み、荻野頼みで、ラッキーボーイに岡、はい、でオリックスの方は宗、はい、やっぱムードメーカーでもあるし、うん、あとはねモヤン、はい、T 岡田、はい、ここら辺がポイントになってくると思うわ。だから数字的には俺はこれを見る限りではオリックスの方が有利に感じるんだよね、現時点で、現時点で、はい、ただしマジックの9というモチベーションがロッテにはあって、はい、でも7つ勝たなきゃ絶対いけないということが、この数字をオリックスが残すんであればね、はい、だからここら辺がやっぱ面白い結果を生んでくるんじゃないかなっていうような気がする。まだパリーグは分からない、この動画を撮るたびに分からない、うん、変わるかも分からないと思う。また次の動画を撮るときにはひっくり返ってる可能性、可能性もありますし、可能性がある、本当にだからこれは最後までもつれるんじゃないかなっていうような気がするし、ね、こんなこともなかなか、ね、なかなかないよね、ないですよね、うん、だから、まあ、セ・リーグの方は阪神がいっぱいでもすると、うん、もう本当にほぼ決まりと言ってもいいかな、はい、パリーグはまだまだ、そうだね、混戦状態、混戦は分からない、マジックが出たから優位なわけではないないと、ということだよね、はい、まあ、ということで次の動画はどうなってるかが本当に楽しみです。はい、はい。